き場へ食らい尽くせ。それでは私も忙しいのでな。待てボーデル。あとは任せるぞ。久しぶりだな。なんだと。やはり知らぬか。左腕。この左腕はまさか。そうさあ恨みだと。そうだ。確かエルウィンはバルディアを。そうだ。バルディアは諸国の王たちに、我々は魔族の、我々にはラングリッサーを手にしたバルディア軍。俺は生き延びてチャンスを伺った。まさか。どうやらそのようですな。貴様が俺の領。ああ、やっと左腕の戻った今。面白かった。我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
邪魔はさせんか。ものの剣となれ。